私がテストしているのはミシュランのクルーザー用タイヤコマンダー2です。このタイヤ、2012年、今年になってミシュランが日本に導入を開始した新型のクルーザー用タイヤなんですけれども、非常に評判が高かった前作コマンダーの後継タイヤということで、数多くの改良が施されています。良好なハンドリング、そして高い走行安定性、抜群のタイ摩耗性、さらにはウェット性能までをも高次元でバランスさせたタイヤということで、クルーザー用のタイヤというと、こういったですね、性能追求とは縁遠いようなイメージもあるんですけれども、ロードスポーツ用タイヤのような、そういった性能を追求し、そして実現させたタイヤということなので、今日はじっくりとですね、1日走り込んで、その性能を確かめてみたいと思います。今日のテスト車両は、2003年型の排気量 883cc のスポーツスターを用意しました。高速道路上での乗り味としては、ちょっと意外ですね。ミシュラン製のタイヤということで、もっとソフトな乗り心地にしてくるのかなと思ったんですけれども、やや硬めの、ちょっと高質な乗り味になっていますね。まあ、高質とは言っても、乗り味が決して悪いわけではなくて、タイヤからのフィードバック、まあ、例えば路面状況であったりとか、タイヤのグリップの度合い、そういったものが非常に多く伝わってくるような気がします。これはですね、ミシュランがアンプリファイドデンシティテクノロジーと呼んでいる、具体的に言うと、従来のタイヤよりもより高い密度で編み込んだカーカスを採用し、タイヤの係数合成を高めるということなんですけれども、それによるところが大きいんじゃないかなと思います。タイヤからのフィードバックとも関連することだと思うんですけれども、サスペンション、特にリアサスペンションの動きがちょっと良くなったような気がします。これに関して言うと、リアタイヤにはですね、アラミド繊維を使用した保護プライを採用しているということで、タイヤの重量を軽量化しながら、トレッド面の変形を抑える工夫がなされているわけですけれども、これによるところが大きいんじゃないかなと思います。ミシュランは伝統的にタイヤの軽量化、それに非常に熱心なメーカーであるわけですけれども、アラミド繊維のような、比較的新しい技術をクルーザー用タイヤにも投入するあたり、ミシュランらしいなと、そういう感じがしますね。このコマンダー2に履き替えることによって、若干でもバネした重量の軽減ができるんであれば、サスペンションにとってはですね、かなり大きな貢献があるんじゃないかなと、そんな気がしますね。もう一つの特徴が、このコマンダー2専用に開発されたコンパウンドを採用しているということです。こうして高速道路を流している程度ではなかなか把握しづらいんですけれども、トレッド面のゴムが分厚いようなぐにゅぐにゅしたゴム感というのは少ないんですけれども、その割には路面をよく捉えているなという感触はありますね。クルーザーモデルの本場、アメリカのデイトナあたりまで行って、ユーザーの声を聞きながら決定したということで、トレッド面はですね、非常にスポーティーなデザインになっているんですけれども、サイドウォールのデザインは、ちょっとクラシカルなテイストもあって、個性的ではあるんですけれども、なかなかかっこいいタイヤなんじゃないかなと思います。そしてこのコマンダー2ですけれども、レーンチェンジなどが非常に軽くなりましたね。頑固さというか、立ちの強さというか、そういったものがないですね。でなおかつ、入力するとそれがすぐにレーンチェンジという結果になって現れる、そういうレスポンスの良さもあって、乗りやすいな、そういう印象が強いですね。そうですね、ちょっと例えとしては、一般的なロードスポーツのハンドリングを少し重くしたぐらい、一般的なクルーザーと比べればですね、非常に軽快なハンドリングと言えるんじゃないかと思います。軽快なレスポンスがあると言いましたけれども、何も入力しなければビシッとまっすぐ走ってくれるので、直進安定性ですけれども、この辺りの性能っていうのは、純正採用のタイヤと比べても、勝るとも劣らない、そう言えるんじゃないかと思います。路面のうねりやアンジュレーションなど、そういった外来にも強いような気がしますね。安全上おすすめはしませんけれども、例えばすり抜けなど、非常にやりやすいですね。後半部分ではいつものワインディングを走る予定なんですけれども、ワインディングに持ち込むことによって、このコマンダー2のキャラクターがより鮮明になるんじゃないかと思います。いつものワインディングに続く山道に入ったんですけれども、連日に雨が降ったらしく、日が当たっているところはもう路面が乾いているんですけれども、日陰は完全に路面が濡れた状態という感じなんですけれども、こういった場所のグリップも良さそうですね。純正採用のタイヤだと 883cc のスポーツスターでもパワーをかけるとずるっとくるような時もあるんですけれども、滑る気配はないですね。
特にですね、こういったクルーザータイプのオートバイだと、ハンドルに多少の入力を加えながら曲がっているというような状況も多いので、濡れた路面でスリップの可能性っていうのは高まってしまうんですけれども、このコマンダー2、フロントタイヤのグリップがしっかりしているので、安心して走ることができますね。いよいよミシュランのコマンダー2を装着したスポーツスターでワインディングを走り始めたんですけれども、ワインディングに持ち込むととてもハンドリングのいいタイヤだな、そう強く思うようになりました。その理由なんですけれども、非常によく曲がります。特にですね、リアタイヤがもたらす旋回性が非常に高いですね。このコマンダー2のために専用開発した新型のコンパウンド、それと高密度に編み込んだカーカスを採用することによってタイヤのケース合成を上げてるんですね。そういった面がですね、ぐりぐり曲がるこのリアタイヤに強く現れているような気がしますね。ラウンド形状のタイヤのトレッド面、これを寝かせることによって生じる旋回力、いわゆるキャンバースラストを生かして曲がるコーナーリングなんですけれども、バイクをバンクさせたとき、タイヤに強い荷重がかかるんですけれども、高密度に編み込まれたカーカスが良好なトレッド面の形状を維持している、良好なタイヤのプロファイルを維持している、そのためですね、キャンバースラストが強く生まれるんじゃないか、そういう印象が強いですね。倒し込んでアクセルを開けた時のくるっと回る感じ、スーパースポーツとはですね、また違う意味でシャープでスポーティーなハンドリング、そう感じます。また印象的なのはやはりこの前後タイヤのグリップですね。タイヤの構造は非常に強固なんですけれども、それに負けないぐらいの高いグリップ力を生み出してくれるコンパウンドが組み合わされている、これがですね、コマンダー2の大きな特徴ではないかと、そう感じます。ライダーが車体を寝かせようとしている限りは起き上がるようなことも全くないので、極率のきついですね、旋回時間の長いコーナー、それもですね、このコマンダー2なら非常に楽に通過することができます。こういったメリットはですね、何もワインディングだけではなくて、街中の交差点の右左折、特に小さく回らなきゃいけない左折なんかもそうなんですけれども、必要な旋回が得られるまで車体を寝かせたままにしておけるんですね。例えば U ターンが苦手な方や、交差点の左折をくるっとコンパクトに曲がる、そういったことがやや苦手だなというような方は、このコマンダー2非常におすすめです。このコマンダー2はですね、かなりリアブレーキを強く踏んでも、ロックしないんですね。これはですね、おそらく、タイヤのグリップが非常に上がっているせいだと思うんですけれども、それに伴って制動距離も短くなったような気がします。あまりですね、スポーツスターのフロントブレーキ、積極的に使いたくなるような感じではなかったんですけれども、通常のツーリングペースの走行であれば、このコマンダー2を装着した場合、フロントブレーキ十分に使い物になるなと、そういう気がします。先ほどからこのワインディング何往復もして、ちょっとタイヤの表面を確認してみたんですけれども、アブレーションといいますか、タイヤ表面の荒れ、そういったものは全くないですね。さらっとしたタイヤ表面で、ミシュランはですね、このコマンダー2のタイマー猛省には非常に自信を持っているということなんですけれども、さすがにそういうだけのことはあるなという感じですね。海外のユーザーのデータによると、なんとこのコマンダー2、2万キロ以上も軽く持ったというデータもあるそうなので、このミシュランのコマンダー2のタイマー猛省、これはですね、信用していいんじゃないのかなと思います。このハーレーに限らず、クルーザータイプのオートバイに採用されているタイヤというのは、直進安定性やタイマー猛省、そしてデザイン性、そういったものを重視しているタイヤが多いと思うんですけれども、一方このコマンダー2はそれらに加えて非常にシャープでスポーティーなハンドリング、そして高いグリップ性能、さらにはツーリング時に必要不可欠となるウェット性能までも高い次元でバランスさせているということで、非常によくできたタイヤだと思いました。